人気漫画、ベルセルクで知られる漫画家の三浦健太郎さんが、5月6日に急性大動脈解離のため、死去していたことが分かった。54歳だった。告別式は家族で執り行われた。三浦さんは1966年生まれ、1989年に月刊アニマルハウス、初戦車でベルセルクの連載をスタート。同作は現在もヤングアニマル、銅で連載が続く人気作で、コミックスの累計発行部数は約4000万部。テレビアニメ化されたことも話題になった。ヤングアニマル編集部のコメント、原文のまま。三浦健太郎先生の突然の訃報に接し、ヤングアニマル編集部は深い悲しみに包まれています。この受け入れがたい事実をどのように捉えたらいいのか、正直、言葉が見つかりません。思い出されるのは、編集部の人間に会うと、いつもほがらかにご自分の好きな漫画やアニメ、映画の話などを楽しく語っていた時の笑顔ばかりです。我々は三浦先生の怒った顔を見たことがありません。いつも楽しそうな少年のような方でした。どうかファンの皆様、関係者の皆様、三浦先生の楽しそうな笑顔を想像していただき、ヤングアニマル編集部と共に静かにご冥福を祈っていただければと存じます。何卒よろしくお願い申し上げます。